買い出しして帰ってきますんで、はい、行ってきます。おはようございます。現場男子日常のヒカルです。いつも動画をご覧いただきましてありがとうございます。冬のボーナスもいただきました、ありがたいです。今日はですね、自宅でクリスマスを過ごしたいと思います。ケーキとピザを予約してあるので、それを家族で食べたいと思います。あとはですね、今日したいこととしては、中学校の友達に、新潟のね、日本酒とかビールを送りたいなっていう感じですね。まずは映画を見ていきます。楽しみです。今回もよろしくお願いいたします。マーベラス。いやー、映画めちゃくちゃ良かったです。いただきます。中学の友達にお酒を送りに行きたいと思います。よし、無事送れました。喜んでもらえると嬉しいですね。こういう関係を大切にしていきたいなと思いました。無事に届いてほしいです。よし、また次行きます。無事受け取れました。帰ります。みんながお腹空かしてると思うんで。よっしゃ、帰ろう。ピザ、うわ、全くやっちゃうね。もう食べよう。食った方がいいな。よっしゃ、よっしゃ。デリシャス4ってやつとクリスマス限定のやつ、これウインナー。
べてよかったよね。ただいま。美味しい。あとね、揚げ方なんて足りんかなと思って。ユーチューブでも飲んでるけどさ、揚げ方にこだわってるということで、こうだよな。こうだよな。こうだよな。酸素になってるけど、すごいな。いや、来る。いやもう乱されましたね、美味しいピザとケーキを食べられて、少しは親孝行できたかなと思います。はい、あと中学の友達にもね、お酒をそれぞれ送れたので良かったですね。まあもちろんお金って自分のためにも使うのって大事だなと思うんですけど、でもやっぱり人にお金を使うってなんか自分に使うよりもちょっぴり嬉しい気がします。大変ありがたいことにですね、ボーナスをいただけました。手取りで言うと196,332円でした。また明日から仕事なんで、いろいろ準備して寝たいと思います。最後までご覧いただきましてありがとうございました。